いや私にはできないんですよって言うんではなくって、やってみたいかどうかじゃない。はい、水川です。はい、こんにちは。株式会社ライアート代表塚本です。本日は人生を後悔しないためにというタイトルでお伝えたいと思います。はい、できるかできるのではなくて、やるかやらないか。人生って一回きりなんだと思います。80年ぐらい、まあ、生きるとしても、そのうちの今の一瞬っていうのは1回だけで、時間経つごとにできることが減っていくと思うんですね。なんで、お年になって後悔するよりも今やる方がいいっていうことをお伝えしていきます。この言葉で何か思うこととかありますか？後悔っていうところですよね。死ぬ前にこれやっときたい、やっといたらよかったなとか、例えばあそこ旅行行きたかったなとかって言うんではなくって、人生一回きりって決まってるし、その中で若いうちからやっといた方がいいっていうことですね、絶対に。だって何があるか分かんないわけですよ。どこで事故が起こるか分からないですし、で私も3ヶ月ぐらいで出産なんですよね。で妊婦なんですけど、旅行行けなくなったとかあって、温泉めっちゃ好きで、温泉です、ね、そうで温泉も調べてたんですよ。子供ができてから、赤ちゃんできてから温泉行けるのかって調べたら、やっぱり周りが怖いって思うらしくて、例えばこれ半年目の赤ちゃんを抱っこして入ってるのを周りから見られると、え、大丈夫、あのちっちゃい子供、あんなちっちゃい赤ちゃん入ってる大丈夫みたいな、温泉で滑りやすかったりするから、そうそう、でやっぱ思われるってことを考えたら、あ、今のうちに温泉行かないといけないんだってなったんですよ。でついこの前2泊3日で長野と群馬と行ってきたんですよね。後悔しないように何をしないといけないかっていう、時間に追われることはなく、時間に追われてる人めっちゃ多いと思ってて、多いですね、特にサラリーマンの方とかも多いと思うんですね。そうですね、だから、まあ、そこはね、別にサラリーマンが悪いわけでもないんですけども、その中でしっかりこう時間を構築していけれるような、まあ、後悔しない人生の作り方っていうのをやっていただけたらいいんじゃないかなって思います。はい、最近よく言われてるのが、老後に年収2000万って言われて、よくやっぱニュースとかやってるんですけど、2000万っていうの結構大きいと思うんですね。それをいろいろやって貯めていくのと、何もやらんとそのまましてるけどやらんと後々後悔するのと、やっぱ比べるとやっぱりやろうと思ったことやって稼いでいく方がいいと思います。やりたいなって思ったことはできるかできないかっていうところじゃなくって、やるかやらないかだと思ってます。本当にこの時代になって人生をこうより豊かにしたいとか、いろいろそのやりたいことっていっぱいあるけども、仕事をこうね任せられてる以上、それをやらないといけなくて、もう時間ないんですよみたいななってるじゃないですか。ちなみにですね、今からですね AIが入ってきますよね、はい、入ってるというかもう入ってきてます。そうですね、はい、人工知能っていうのがすごい発達もしてきてるので、あなたたちは自由になります。うん、結構自由になると思います。ただその言い方一つで言うと、仕事がなくなる、怖いことになくなって、で今この働き方改革とかあるじゃないですか、めっちゃ言われてますけど、おかしいんですよ。給料が増えるわけではないんですよ。休みが多くなるわけでしょ、はい、時間とか残業しなくていいとか、はい、結構やばくないですか、それって。やばいですよ、だって普通にもう消費税 10% に上がるわけだし、はい、本当にギリギリのところで生活をしていく。でこれね、私の知り合い の、 その 年収10億とか言ってる方が言ってたんですけど、月収15万とかっての方もいらっしゃると思うんですけど、ギリギリのラインで生活はできるんですよ、本当は。だからその生活でいいって言うんだったらそれでいいと思います、私は。ただほんまに後悔しないですか、人生。後悔するとか、お金がこう欲しいとか、まあ、お金だけじゃないですけど、一歩踏み出す勇気がいるとか、こういうのであったらお金で解決するものなんていっぱいあります。老後2000万ないと貯めておかないとやばいとかっていうのも、将来考えた時に結構厳しいってことですね。これやったら生きてはいけます、全然。会社員とかやったらやっぱり病気とか怪我とかで働けなくなると、収入っていうのが止まってしまうのよ、ピュッてゼロになくなりますね。あるかないかのあれなんだよ。自分が働ける健康やったら働けますけど、健康なくなったら収入が下がっていくっていうのがあって、
まあ、そういうとか不安とあると思うんで、できる時に稼ぐこととかはやっていった方が僕はいいとお勧めします。やるかやらないかです。うん、ほんまに。もう本当にできるできないとかじゃないです。うん、ほんまにやるからね、これだけが大事ですね。そこで飛び込んでみて、稼げなくたって、私はそれで経験だから全然いいと思ってて、うん、経験していかないとわからないことですよね。大島優子ちゃんとかも AKB になる、その前から子役として頑張ってたわけですよ。はい、頑張ってたから今があるわけですよね。AKB 抜けても大島優子っていう名前で売れてるわけなんで。いや、それは素晴らしいことだなって思ってて、いや、私にはできないんですよって言うんではなくって、やってみたいかどうかじゃないかなって、ね、思います。自分がやっぱワクワクすることやる方が人生の質が良くなると思うんです、うん、質っていうのは。あ、めっちゃいい。人生の質が良くなる、うん、そうです。そうですね。やっぱいやいやって80年過ごすよりもやりたいことやっていって、はい、の方がやっぱ後悔っていうのも減ると思うんですね。うんうん、やらずに後悔でもやって後悔の方が僕的にはいいと思います。はい、そうですね。まあその分お金も絶対かかってきますけど、うん、お金を増やせるだけのこういうやり方っていうのを覚えていただけたらいいかなっていうふうに思いますね。はい。はい。いいですね。はい。じゃあ、本日はこの人生を後悔しないというタイトルでお伝えてきました。ぜひあなたも人生後悔しないためにも、この動画を見て何かアクションを起こしていただければと思います。うん、起こしましょう。起こしましょう。ではでは、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。